YouTube ご覧の皆さんよろしくどうぞ。キョンチロンです。噛んだよね。YouTube をご覧の皆さんよろしくどうぞ。キョンチロンです。さあ今日はですね、大好評に引き続き第2弾のシリーズでございます。全く誰も応援してない企画第2弾ということで、前回チーズでカップヌードルを戻したら美味しいんじゃねえかというね、はい、チャレの奇抜な発想のもと、なんと動画が大成功いたしまして、ね、伸びに伸びて今じゃもう6億再生ということになりましょうか。というわけでね、いろんなものを作ってくれってことでもいろいろとね考えてたんですけども、ふと麗華がこのカルピスの原液でホットケーキを作ったらうめえんじゃねえかと言っていたので、うん、いやいやどうせだったらこれでカップヌードル作ろうよと。いやそれはね、発想が出る。ありがとうございます、やっぱり。というわけで、じゃあ今回カルピスね、ちょっと考えました。ちょっとまあ乳製品だから、うん、ミルクシーフードがあったからカルピスシーフードがあってもいいんじゃないかということで、今回シーフードを用意しました。というわけで、じゃあこのカルピスの原液をこのまま鍋に入れ、はい、温めて、はい、それをここに入れて、はい、3分待つだけです。神企画。じゃあ作りますよ。はい、添加します。入れていきますよ。温まるまで工場をお待ちください。はい、入れるよ。めっちゃこぼれてます先生。めっちゃ出てます。くせ。なんだこれ。くせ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 。プールの匂いする。なんかくせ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 。はい、返す。くせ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 。え、くせくせ。なんで。たんじゃないでしょうか。で開けますよ。オープン。お、いい感じこれ。いいと思う。いいと思う。成功かもしれん。いい感じだね。うん。くっせ。くっせ。くっせマジで。ちょっと器持ってきて、箸とチャレ太郎の分をね。ああ分けてくれるんだ。そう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 。なるほどね。これ私、うん、まあ、こっちで一回食ってみる。ちょっとこれ、ズゾゾとは言ってない。いや、ズゾゾと言ってよ。ズゾゾは言ってない。俺言ったんだから、ズゾゾと。いただきます。いただいてます。いただいてます。はい、ズゾゾ言って。ズゾゾズゾゾゾ。言ったでしょ、うん、これは食べきんないといけないやつだって言ったでしょ。俺らもしこのまま動画来てこれ絶対捨てる羽目になるから、もう動画回ってるうちに食べましょう。そう。あ、でもなんかあっち系の、そう、なんか海外っぽい、うん、なんか酸っぱいしょっぱいというか、なんか、うん、なんで水出ないのか。やばこれ。じゃあこれあれだ、うわ、すごい酸味が効いてんだよね。それがなんかちょうどいい深いな味になるというか。ちょっと待って、俺たちはこの YouTube 界でとんでもない魔物を生んでしまったかもしれない。これさ、すごくいい罰ゲームだと思う。俺だってさっき麗華水取りに行った時、一回グッて行った時ゲロ吐きそうだったから。チャレ、さっき俺の方チュルチュルした分俺チュルチュルするよ、うん、このぐらいだった。チュルチュルしたら、もっとチュルチュルしてた。もっとチュルチュルしてた、うん、すごい量チュルチュル。これぐらいいった。だいぶいってた。あ、ほんと、うん、全チュルぐらい。おわ残りちょっと、チャレ頑張って麺をチュルっていってエンディング行こう。レイカ、これ食べないとエンディング行かない。いけないよ、もう行かれないから任しといて。おわ
いや本当に食えんぞ。すごいからねこれ、言っとくけど食べた？すごい。はいはい、というわけでカルピス原液で戻したシーフードヌードル食べきることができました。味は、見ての通りすごく美味しいので、ぜひ皆さん真似してみていただきたいなと思います。お試しあれ。お腹壊さないようにね。一切うちのチャンネルは関係ないからね。一切責任持ちません。一切責任持ちません。もう本当に。以上、キョウちゃんのカルピス現役でシーフードヌードル戻したらうまいんじゃねでした。バイバイ。 CM だと思って。どうぞ。あ、寒いんだな。